ケーキを食べてる。終わりやな、ごちそうさま。リンゴは？リンゴは？おしっこついた。こかけます。リンゴ？14歳。せっかく形のきれいです。リンゴは？リンゴは？何リッターで買ってたりしたら結構やっぱ2個あったの終わり？肉最後にこれ。リンゴ食べるかな。食べるかね。